ということですが、メンバー4名が駆けつけてくれました。勉強ミュージアムなんですが、ご覧になっていかがでしたでしょうか。初めてですよね。初めて見ました、はい、そうなんですよ。去年も私この記者発表に出させてもらってるんですけど、なんか去年より凝ってるなっていうふうに思っています。はい、あれ見たことない、見たことない、初めてです。そっか、どう、はい、初めて見た感じは。なんか貴重なものだらけだなって思って。貴重なものだらけ、はい、なんか気になるのありますか。指原さんの衣装、うん、ね、あそこにね、はい、ホーチャンクッキーのね、はい、衣装もあるんですよ。なんかすごい貴重感が、貴重感がね、はい、あそこにも紅白歌合戦の ね、去年の年末で着させてもらった衣装が飾ってあったりしてますけど、はい、ここにも椅子ありますね。そうだよ、これが1位の椅子ですね。あれこんなにちっちゃかったっけ。なんかあれもっと赤くなかったっけ。これいつものやつですか。これいつものやつですか。いつものやつです。やっぱあの場所の雰囲気がすごく見せてるんですよ、ね、そうだね。案外チャチーね。すごいこれ履いたんだけどね。確かに。なんかね、一瞬ね、これこんな近くで見たの初めてです。初めてです、私も思った。いつもこう上の方に貼ってあるもんね。はい、あれこれ指原さんの絵になるんですかね。あれが、あ、そっか、その総選挙の日に貼られるんだ。そうだ、あ、だからここにまだないんだ。当日はあるっていう。当日はあるでしょ、指原さんの絵が多分。楽しみ、楽しみですね。指原だからないってことはない。いいかっつって書かなくていいかこの2人で。実はですね、ここで皆さん背後のアンベール式がありまして、この後ろにベールがかかってますね。はい、こちらを取っていただきたいと思います。はい、今からアンベール式を行います。はい、はい、ではね、ちょっとそばに集まっていただけますでしょうか。こっちの、こっちだね。はい、で私せーのと申しますので、はい、オープンと、はい、おっしゃっていただければと思います。さあ、それでは皆さんのカメラのご準備よろしいでしょうか。それでは参ります。 AKB48 選抜総選挙ミュージアム、せーの、オープン。指原やわ、すごいな。これだってもし2連覇したらね、2個連続でボーンと指原だったんでしょ。すごい状況だよね。そうだ、前田さんと優子ちゃんしかなかったことが。そうですよ、指原、すごいね、すごい。